夢の男。ある夢を見たんです。歩いていると隣の男が全く同じスピードでついてくるんですよ。こっちが早足になると早足になるし、止まると止まるんですね。どこに行くんですかって聞いてみたら、体をなくしてしまったのですって答えるんですよ。でも男の体は全くそこにあるんです。気味が悪くなって早足で歩き始めたら、男も一緒に早足で歩き出して、私の体を探してくれませんかって言ってきて、私は断れないいつもの癖で、ああいいですよと答えてしまったんですけど、そうして男と並んで歩いていると、昔勤めていた会社の前を通りかかりました。思いついて、このビルの上から探したらいいんじゃないですかと提案してみました。男を上に登らせて、その間に逃げようと思ったんです。そしたら男は、自分には体がないので代わりに登ってもらえますかと言ってきて、やはり私はいつもの癖で、ああいいですよと答えてしまい、ビルの外階段を登りました。これでしばらく変な男と離れられるんだと言い聞かせながら長い階段を登っていると、体はありますか？男は私の目を見て何度も尋ねてくるんです。まだわかりません。ずいぶん高くまで登っても必ず男と目が合うんですよ。おかしいなと思ったら、私が階段を上がるごとに男の背はビロビロと伸びていたんです。いよいよ早く帰りたくなって階段を駆け上がって屋上に着きました。屋上から私が生まれた町を見渡しました。くすんだ色の住宅がひしめく寂しい町です。男の体というやつをもうさっさとこの中に見つけたことにしてしまおうと、ありましたねと叫んで、数羽の鳥が群れて飛んでいるあたりを適当に指さしました。すると男は驚きも喜びもせずに、そうやって見つめたところにだんだん見えてくるんですって言ってきたんですね。そう言われると、確かに自分が指をさした先に何か気配が見えてくるような気がしました。じっくり見ていると、もっと大きくなりますよ。気配の塊はどんどん大きくなって、目には見えないのに、それは丸い玉のような形をしているのが分かってきました。屋上の手すりから身を乗り出して、私はそれに手を伸ばしました。その気配の場所だけぬるく湿っていて、触れている自分の手がどんどん溶けていくようでした。もっと触ろうとビルから身を乗り出して滑り落ちると、私の体は縦に横に斜めに勢いよくブクブク膨らんで、男の姿ははるか彼方に小さく見えました。膨らみながら、そういや男の顔は
自分とそっくりだったことを思い出しました。視界が歪み、風の中に紛れながら、どこまでが自分の体なのかわからなくなって、ははは、はは、大きな笑いがこみ上げてきました。私の体はもうすっかりなくなって、どこか引きつるような感覚だけがありました。